さてお久しぶりの桐崎英二です。長らく動画出さなかったが、風邪はひいてないかい？お風邪はひいてないかい？ひいちゃった。あにゃ、そんな君は、くしゃみちゃんが大量に出てるだろ。そんな病原菌許せない。この桐崎英二が直々に退治してやってもいいぐらいのレベルなんですけども、くしゃみが嫌だと思った時は、普通にくしゃみをするのをやめてしまえばいいんです。僕も最近鼻炎なんだが、とっておきのくしゃみの対処法を今日は教えたいと思う。完全にくしゃみを消すことは普通に考えて無理なことなんでございます。そういうことなら、くしゃみのやり方を変えればいいだろう。そう、くしゃみは人生と相対であり、人生そのものである。そして人生そのものを変えることができるんでございます。くしゃみはね、人生と相対であるものと僕は仮定しているんですよ。だったら人生は変えられる。くしゃみも変えられる。くしゃみのやり方を変えれば、完璧じゃないかということで今日はメントスコーラを口に含みつつもくしゃみをすることができるのかを検証したいと思う。数々の困難、髪の毛、下ネタなどを乗り越えてきた僕には余裕ですかね。あれれ作り方間違えちった。鼻水の味がついたティッシュはやはり格別でございますね。それではレッツラスタートタイム。あら、いい音。は垂れた。いろいろ垂れた。こいつを、口に含んで、垂れたよ、めっちゃ垂れたよ。メントスコーラを口に入れた瞬間に突発的に漏れてきたんですよ。よく中高年の親父が、おならしたら一緒にうんこを漏らしちゃうっていう、ああいう、反射的欲求が生まれちゃうんです。わかった。もうあと一発勝負。も